機嫌なんだけど。うん、出る出る。わかるの？あ、この角度かわいいな。ブブブブって言った。上から顔にケツがあるから。上がってんだ。縦炊き。でももう首座ったんじゃないの？ねこらこら。すごい。ペンギンみたい。ほっぺがお餅みたいね。出ないな。いい首寝かしといな。なんか疲れたお母さんみたいな顔してる。オッケー。おかしいな。ダメじゃ。疲れたお母さん。まだ一人も産んでないのに。出る？笑って。二つきがない。お母さん。なんかすごいお母さんの顔似てる。すごい疲れた時のおご機母さん。嫌なんだよな。嬉しくねえよ。疲れる時のお母さんの顔。ご機嫌なんだよな。ちょっとご機嫌はいいんだけど、ゲップは。ゲップなんて出ないよ。おかしいな。ため息。あ、くしゃみが出た。違くない。出るのかもう。諦めだね。その目つぶって下向くのやめて。4分出てきちゃっハグが姉ちゃんが。た。私。あっち。苦しい。これ取れてるんだよね。取れてる。哲也さんも入んなきゃね。まあまあ。見えない。危ない首が。5分くらいだって出なかったら諦めていいよ。 5分以上やってる気もするんだけどね。合わせてる。下から出た。それは前回のやつかも。前回のやつ。前回のやつ。前回の空気なの。止めは。これ。はい。下から出たよ。